なんじゃこりゃ。心にビタミン C、バリトン系。お疲れ様です。もう本当に散らかっている。なぜでしょう。はい、来ました。黄体ホルモンの奴隷でございます。もう何もやる気出えへん。どうしよう。ほんで今日、ちょっととある学校で、ホスピタリティとかをね、学ぶ学校で、ランランのももちゃんももさん MC のもと、私、トークライブさせていただいたんですけど、ついて白の衣装やってんやん。で、ちょっと、時間さ、本番になるまでちょっとメイクとかしてて、まだももさんが入られる前ね、早めに入ってちょっとしなあかんことあったから、で、ちょ、めめーってメイクしてたら、あれ？これ来たんちゃうんってなって、あれちょっとルナルナの予想より5日ぐらい早いってなって、全然準備してなかったやんか。え、白の衣装思いっきり黄体ホルモンの奴隷やんってなって、あーみたいな。ちょっともう今日マネージャーも来てなかったから、そのさ、女性マネージャーにやったら頼めるけど買いに行ってとか、ちょっと男性社員の人に言われへんってなって、で白の衣装こうさ、トイレで洗って、でその間にもう一回私服のジーパン着て、でその学校の女性のねスタッフの方にありますかって言ったら、その方が持ってたからもらってんけど、いやだからそう、びっちゃびちゃのまだ全然可愛いでへん白の衣装でトークショーのライブやってた。やば。今日その後ちょっとヘイスミースパイセンのライブ見に行かせてもらったんで、今帰ってきて9時半ぐらい、9時40分ですわ。一応お弁当冷凍してんのあんねんけど、もうそんな気分ちゃうねん。もうなんか、やばいの食べたい。ジャンク食べたい。ということで、私、ストックしてました。っていうのも、ラジオでね、スタッフの人が辛い焼きそばを、ペヤングを食べるっていうことで、そんな私も食べてみたいと思って、楽天で頼んだら届きまして、それをもう今日は開封したいと思う。じゃじゃん、じゃじゃん、じゃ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 。膝おった。言うて膝打った。これね、ほんま、これニキビちゃうんすけどね。あれっすわ。バリの蚊強。見てー。買っちゃったよね。はい。まあ、一気に2つ食べてもいいねんけど、前撮ったプルダック麺の時みたいに。でもね、ちょっとやっぱ肌荒れとか、あと、明日の仕事でポンポンね。ポンポン山なったやばいから、一旦この激辛の方、作ってこうかな。はい、これ食べていきたいと思います。これさ、556キロカロリーもある。ほんで脂質 29.1、 もうアウトです。でも関係ない、なぜならホルモンの奴隷だからね。もうずっと最近オンディーヌ家の一族見てるわ。オンディーヌ家の一族だからね。入れます、これ入れちゃいます。うちペヤング何気に人生初かも。わー、何分なんですかこれは。そういうの見てから捨てよう。カニ3分や。ほなお湯入れてきますね。あちい。はい、こんなんたるかな。でもやっぱりこういうの食べるときもさ、食べるのはいいけど、やっぱ先に敷物引いとかんと。敷物をツナコーンサラダ。もう今日はもうライブ終わった時点で、いやなんかそのライブ行った高校のねパイセンのメンバーだとご飯食べてもよかったんけど、みんなね次の日月曜も仕事やしさ、私もなんですけどね、あと人多すぎて雨やばかって、そんな気になれないっていう、もう帰ろうっちゅう話で。ドレッシングだ。簡単酢かけます。ごま油かけます。ブラックペッパーかけます。3分測ってないけどいいよね。ちょっとダサい格好してるねこれ。座って食べなさい本当はね。いただきます。キャベツもさ、家で千切りしてさ置いといたらいいわけよ。コンビニのあんも防腐剤とか入って、分かってんねんけど、もうどうせ今日すごいの食べるから、まあいいかな思って。気持ち、みんなそんなストイックになりすぎるのやめよな。前回さ、野菜作り置きみたいな、毎日やってるわけちゃうからね、時間あるとき。あとやっぱ黄体ホルモンのときはもうごめん、もう好きなもん食べさせて。今寿司、多分寿司ローとか行ったらえぐいと思う。ノンストップ。ここのどこのなんだこれ、おっぱいな。まだかな。ほんまに辛い？ほんまに疑ってるよ私は。全然話変わんないけどさ、ロックフィールド RF1 あるやん、
あそこのサラダめっちゃ好きなんやけど、家でサラダ作ったらあんな見た目にならへんの、なんでなん。やっぱロックフィールドって見た目も素晴らしいよね。どうも散歩だったんじゃ。どうやった。で、ちょっと混ぜます。あ、いい感じかもしれぬ。なんかこれさ、これ何？お肉？お肉やったやん。すいません、ちょっと、ごめんなさい。よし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 、よく混ぜよう。湯切りするよ。うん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 、あ、飛び出てるね。こっから飛び出たらよくないよ。キャベツ飛び出た、具材飛び出てるね。もう辛そうっちゃ辛そうやけどさ、あ、めっちゃええ匂いする。でもいってらっしゃいませ。そして素早く混ぜよう。あーね、はいはい、来たよ来たよ。あ、これもっとちゃんと汁切っとくべきやったな。甘かったか。なんか高野山の匂いする。多分お線香。移動しよう。出来上がりました。うん、うん、めっちゃいいです。プルダックメン2つ完食した女ですから、ほんまに辛いんですかっていう疑いの目向けてます私は。うまそう、めっちゃいいです。いただきます。茹ですぎた。うん、おいしい。え、ソースと麺とキャベツだけでうま。うん、うん、あのね、ちょっともうちょっとちゃんと湯切りするべきやった。ちゃんとめっちゃ湯切りしたつもりやったけど、あれやね、あの麺振るラーメン屋のやついるな。ちゃんと美味しいよね、あの辛ーみたいなのじゃなくて、うん、そしてもうこれは全然余裕です。うん、この夏場、まあ、まだ夏ってもう6月で頭ですけど、辛いの食べたらなんねんな、まあ、こういうのって何が怖いってさ、あの栄養素語るよるやん。タンパク質が足りてないっていうね、うん、今日もだって朝食べんとその現場行って、あのロケ弁サバの味噌に朝昼兼用みたいな。だからやっぱその外のご飯しか食べてないし、こういう時だけ本当に1ヶ月に2日ぐらい黄体ホルモンの奴隷の初日と2日目、嘘かい、黄体ホルモンに差し掛かる前の1週間ぐらいも通りでお菓子思ったが、昨日ごめん、うち昨日あのピザハットのさ一人用のやつあるやん、なんかチキンナゲットとかも入っちゃってるけど、どうしてもでもそのポテトとピザ食べたくて頼んだよね、マルゲリータ。そこで疑っとくべきだったな。ちょっとお腹がね、急に食べたもんやから。うまいよこれ、夜中とか食べたくなるの分かるわ。うん、うん、ティッシュどこ。うん、そこにあるけど、どんなめんどくさなってる、取りづらいとこにまた。うん、ほんで見て、なかった。おい、ないんかい言うて。ウェットティッシュがあった。おいふんおいふん。やっぱ食に興味ある、食べんの好きな人が好きです、人間男女問わず。この間さ、アンミカさんとさ、お食事やっと行けたの。インスタ見てくれた人分かると思うけど、もう幸せすぎた。あのここクルーのね、もうの皆さん、私のファンクラブですね、いろいろあって取りじましたけれども、ここクルーのみんなはもう歓喜してくれてると思っている。私がどれだけアンミカさんが好きかっていうのをね、いろんなとこで話してきたから。言霊ってすごいよね。うん、何、うん、食べ終わんで。んでさ、まあラジオ行く前やったから、私はその90分ぐらいしか入れなかったの。そこにビビる大木さんとか、あのなすなかにしの中西さんとか、あとちゃんかわいさんとかいらっしゃって、みんなやっぱその食べ物をすごいなんか大切に食べはんの。アンミカさんもそうやけど、ちゃんと五感で味わってるみたいな。あんな人たちの大先輩だと、いや幸せだったな。
夏が来るからさ、体絞らなあかんと分かるけど、その生理終わってから、あ、言っちゃった言っちゃったよね、黄体ホルモン終わってから頑張ろう、みんな。皆さん急にやけど、本ね、ここにもアンミカさん帯書いてくれたんですよ、嬉しいよね、頑張ろう、ほんまに。やっぱもうちょっと英語とかもさ頑張ろうって思った。もうだって半年終わるで、どうする。無意識のうちに生きてたら1日なんてあっという間に終わってるよね、恐ろしいよ。完食です。余裕でした。そしてうまい。このさ、一人でテレビ見ながら、しかもソファーに座らず直に座ってる感じ、こじらせてるよね、やばいよね。でもそういう自分嫌いじゃないっていうね、最高。足りねえんだよ結局。さていっか、じゃじゃん、おいしそうなやつおった。歯ついてない大丈夫、楽屋のやつそのまま飲んで帰ってきました。これで脂質 26.2%、 おめでとうございます。脂質ほぼ 50% です。いいです今日は。いただきます。チョコ生サンド、チョコ好きとしてはたまらん。うん、なんじゃこりゃ。あ、かぶってた。最高級のチョコパイみたいな、献上します姫みたいな、マイヨハイネスみたいなね。日本のコンビニやばない。これセブンイレブンで買いましたけどね、おとついはセブンイレブンさんで売ってるバームクーヘンアールグレイのやつ、バカほどうまいんだから、あれ。いい、びっくりしてるわ今、辛いの来た思ったら、ね、いいからしたらきっと辛いから、刺激物からの大脂質。あのよくチートデーとか作ってますかみたいな、みんなもこんな体型のやつにチートデーなんか設けてみ、意味ない意味ない、ああいうのはちゃんとその脂質制限糖質制限してて、ちょっとチートデーとか私のね、隣のお尻の神様なりトレのなりさんも言ってたけど、ちょろっと週1ぐらいで筋トレしてるやつがチートデーとかもう関係あらへんと。そうです、だからチートデー作ってません。これ食べてんのとかもなりさん見たら多分びっくりすると思うけど、すいません、黄体ホルモンの奴隷なんで。食べんの好きな人、美味しいもん一緒に食べに行こう。そういうイベントできんかな。ごちそうさまでした。みんなはその黄体ホルモンになった時とかさ、あと自分の彼女奥さんが黄体ホルモン中とかって、みんなどういうの食べてんの。私は結局やっぱね、普段食べないこうカップラーメンとかこってこての脂質とかむっちゃ食べたくなるから、でもいいんです。あ、食べちゃったって思うことがストレスやから、それが余計太るから、もう食べて、うん、今日はごめんありがとう、私食べますっていう前乗りをみんな。そして今日私は絶対に伝え漏れしないように頑張って寝たいと思います。みんな生きてるだけでお金もかかるし大変やけどさ、辛いこともあるし、やっぱこの食べて幸せとか好きなことして幸せとか笑顔で生きてこうぜ。黄体ホルモンの奴隷、仕方ないと思っていきましょう。ほなね。脇毛を生やして半年が経ちました。